じゃああそこで複雑だって言った極大極小をどうやって判定するかっていう話に行ってみよう。それとまあ例題とをちょっと混ぜて話そう。まずね、例題の4番をちょっと先にやってみるね。上で求めた定流点における2次のテーラー展開を求めて、なんたらかんたらだけど、その求めてのとこまでやってみよう。例えば、xy イコール00におけるテーラー展開。実は今ここにあった公式に代入すると出るわけなのでちょっと後悔してるんですけれども、まあこれ計算だからちょっと僕の結果を使わせてもらおう。これをやるには F F00 Fx00fy00 とかそういうのがいるわけだよね。この公式でさ、決まってないとこにさ値入れたいから、それ全部求めなきゃいけないわけよ。それまず全部計算しなきゃいけない。はい、ちょっと僕の計算結果を信じてください。こうなります。他に xy イコール11におけるやつとかもやっていいわけだけど、まあ今ちょっとこれでやってみる。だからこれテーラー展開って言うけど、あ、言うけどじゃない、テーラー展開なんだけど、すごい楽。0時は0、1時は 0x 足す 0y って簡単になって、2時のところはこの真ん中の忘れてはいけない2がつく、まあこういうテーラー展開になってね。本当はね、ここ x-a とか x-b とかなるわけだけど、あ、y-b とかなるんだけど、今00におけるだからこれがそのまま出てきたんだ、ね、ここで一発重要なメッセージなんですけど、僕は少し今無駄な作業をした。なぜかというと、ここっていうのはやんなくても、最初からゼロだと分かってた。だから、なんつったらいいかな。こっちは、定流点なら必ずで0。今定流点におけるテーラー展開やってんじゃん。では
に定流点の条件を思い出すよね。定流点の条件ってそこで x で変微分しても0、y で変微分しても0っていうのが条件で、それで定流点を出してきたわけよ。それでこうやって頑張って定流点求めたわけよ。そしたらさ、その点がこれ満たすのって当たり前じゃない？だからここは実はやんなくても0だって分かってたわけ。万が一やってみて0じゃない値が出てきたら、それは何を意味してるかっていうと、定流点を求めるときに間違えたっていうことを言ってるわけね。これが成立するのが定流点だっていう条件だ。ということはテイラー展開の言葉で言うと、定流点におけるテイラー展開っていうのはに関する特徴っていうのは何かっていうと、定流点でのテイラー展開には一時がないっていうことがあるわけ。みんな一変数だったらそれは当たり前の話だよね。こう定流点でテイラー展開すると一時の項ないでしょ。二変数でもそうなの。で、ここでさっき約束した極大極小の判定、ちょっと複雑な極大極小の判定条件に行ってみましょう。で、一変数の時だったら極大極小っていうのは、この二次の変微分の値が正、あ、変微分じゃない、二次の微分の値が正か負かで、こう凸とか上に凸とか下に凸とかで分かったわけね。だから今度もこのここにさ2回変微分がまとまって入ってるわけじゃん。この部分を見て極大か極小かが判定できるようになってるわけ。それをちょっと今判定してみせますね。そう思うとここで判定できるのは当たり前なんだけど、だからまず2次のテイラー展開をして、ここは0だから関係なくって、ここはそこで面がこう上にあるか下にあるかっていう違いで、こう傾きの情報入ってないからここはいらないわけで、この2次のとこだけを見たら極大極小が判定できるわけね。でもそのこの類推からはうまくいかないよね。これだったら2回微分が正とか負とかっていう条件なんだけど、今 xy が混ざっててそれがマイナス8、マイナスだから極大かなとかいい加減に思うわけなんですけど、その考えはちょっと甘い。どうやって判定するかっていうと、ちょっと残そうかなと思ったけど、まあいいかな。極大極小の判定方法なんですけど、手の2次の部分っていうのは、今の場合だったらマイナス4、まあ、x-0y-0 なわけだけど、これのグラフを書いて書く。
でどういう形になってるかを考える。またここで地理の知識がちょっと必要なわけですね。だから今マイナス 4xy だから等高線グラフってどんなんだったかっていうと、マイナス 4xy がプラス1の時プラス2の時0の時マイナス1の時マイナス2の時とかって言ってこう線を書いて、そこの様子から分かろうっていうことなんだけど、例えばそうね、これで考えてみようかな。マイナス 4xy イコールマイナス2、高さがマイナス2メートルのとこはどんな地形になってるかっていうと、これ xy イコールちょっと大変だから、これマイナス xy イコールマイナス4でもいいかなと、 xy イコール1となるわけね。ちょっとこの辺に聞こう。 xy イコール1のグラフってどんなやつっていうか、どう考えて書いたらいいかな。素晴らしい、双曲線、もう答えがいきなり出た。それは、大難証言にある双曲線。あ、証言って言葉をあんま使ってないか。あ、そうだね、第一、第三証言にある。あ、そうか、別にこれ OK なのかな、そうか。僕は何ステップかいるかなと思ったんだけど、これって、要するに y イコール x 分の1だから、みんなよく知ってるグラフだよね。ここの1、1のところを通るような、こういうグラフ。これが等高線高さマイナス4なわけ。じゃあ等高線プラス4だったらどうかっていうと、ここがマイナス1になるから y イコールマイナス x 分の1、それはこうだね。これ高さプラス4のエリア。xy イコール0のグラフとかどうなるんですかね。ちょっと他と違うよね、 xy イコール0のグラフって。そういう時はあそこでやったのと同じノリで、なんとかイコール0ってなってたら、その因数のどっちかが0なんだよね。だからイコール0の時だったら xy イコール0だから、 x イコール0は y イコール0だから、これはここになるわけ。他に例えばもっと高かったら、 x イコールプラス8だったら例えばこんなになるとかね。マイナス8だったらこんな感じになるとか、そんなになってます。真剣にやると、これみんなどんな地形だか想像つきます？高い方から低い方に矢印を書くと、あ、なんか時間なさそうこういうふうにこっち、高い方から下低い方に行くとこういう矢印になるよね。こうなってこういう矢印になる、下り方向が。あ、ごめんなさい間違えました。
れね、すごい想像力をたくましくしてみないと分かんないんだけど、こういう図になってます。山あいの町で育った人にはよくわかるかもしれないですけど、あ、つまりこれはどういうことを言ってるかっていうと、ある方向に行ったら下ってるし、ある方向に行ったら上ってるっていう、そういう変な点なわけね。あのこう極大とかだったらさ、どっちに行っても下ってるでしょ。極小だったらどっちに行っても上ってるでしょ。だけどこれってさ、ある方向に行ったらこっち方向に行ったら下ってるし、こっち方向に行ったら上、あ、ごめん、こっち方向に行ったら下ってるし、こっち方向に行ったら上ってるわけよ。そういう地点にみんなが山の中で立ったとすると、そういう地形ってどういう地形かなっていう感じなんですけど、本当はそこで写真を撮ってきてお見せすればよかったと思うんですが、それはどんな地形かっていうと、人々はそれを峠と呼んでるんですけど、いいかな、こっちにこう、これ山脈の一部分、これで、こっち側が僕らの町、向こう側が友達の町、友達を訪ねていくときに、山登りの好きな人だったら山の頂上に行って眺めを見てから、見てから行くけどさ、普通そんな気合いの足りない人は山と山の間の一番低いところをこう越えていこうとするでしょ。こういうところのことを普通みんな峠と呼ぶわけだけど、ここの点に立ったと思ってござる。だからさ、こっちに行ったら登ってるし、こっちに行ったら下ってるっていう状況になってるでしょ。ここのところはちょうどそういう点になってるわけ。いいかな、想像つきます。こう山と山があって、その谷間から登るような状況、それは消そう。それは ちょっと平たい図なんですけど、こんな感じになってるわけね。ここの点っていうのはこっちに行ったら上ってるし、こっちに行ったら下ってる。こういうの等高線を描くとこういう状況になってるわけ。で、高いところを白っぽく、低いところを白っぽく、高いところを黒っぽく描くとこういう状況になってるわけ。ここにまあだから山脈がこう走ってんだけど、山脈の中でここが一番低いところみたいな状況だよね。まあ立体に描くとこういう状況なわけ。ほら、こういいかな、こういう状況のとこにいる。というわけで、情けない結論なんですけど、この時は極大でも極小でもない。となるわけ。じゃあ極大とか極小の時はどういう時かっていうと、こういうのだったら極大になる。例えば 1x-a2 乗足す 4y-b2 乗みたいな時。極小の時、極大になるのはここ全体にマイナスがついてる時。なんでかっていうと、ちょっと時遅れてた。だってこれプラスだったら正になるしかないから、どっちに行っても上に行くわけね。マイナスだったらちょっとずれたらさ、必ず負になるから、どっち行ってもマイナスになるわけ、ね、そういうわけでこういうのは極小極大極小
あの等高線書いても分かるんだけど、はい、この部分はちょっと説明足りなかった。演習の時にもう一回言おう。じゃあ連絡なんですけど、来週のクイズはここに書いてあった、2次のテイラー展開を求めなさいっていう問題、それから、あ、それだけ言えばいいね。はい、はい、じゃあまた来週お会いしましょう。